敵発見。敵発見。反省点もあるが、納得できる戦いだった。勲章が届いたぞ。
警戒を厳にしてくれ。油断するなよ。そこね。
任せときなって。パワーが有り余ってるんだ。期待が重いぜ。反省点もあるが、納得できる戦いだった。どうにか敵に食らいつかれずに済んだな。向こうは無理しなくてもこのまま包囲すればいいだけだからな。逃げ切れるのか。前方はどうなっている。イム君、見える。まずい。別の部隊を確認。規模は一個中隊以上。強行突破はできそうにない。南西の二個中隊は南と西に分かれたぞ。東西南北を完全に囲むとは、たかが一小隊相手にご苦労なことで。何なのよあいつら。日頃クズ扱いしてるくせにビビってるんじゃない。どうするんだい坊や。どこを突破するか決まってるのかい。そろそろ砲弾の雨が降ってくるぞ。どうするんだ隊長。どっちを向いても大部隊ですよ。どこを攻撃すれば。隊長、指示を。逃げ場はないですか。ない。味方に完全包囲されるとはさすがの隊長でも予測できなかったか。ここから逆転したら間違いなく歴史に残る戦いになるけど無理ね。ここまでか。すまない、みんな。俺が隊長として打てるあらゆる手を考えたが、この状況を確実に打開する一手は存在しなかった。来ると？おい、まさか諦めるなんて言わないよな。諦めはしない。だが、打つ手がないのも事実だ。どっちに突っ込んでも、結果は同じだな。全滅。ゲラ、この結末は君のせいじゃない。俺の責任だ。すまない。クルト。結末って、何のこと？え？私はまだ、終わりだなんて思ってないよ。どういうことだ？私は死神じゃない。リエラ？あなたが証明してくれた。そうだったよね。Thank you.
信じて。君を信じる。ありがとう。その言葉だけで私は大丈夫。リエラ！恐ろしい力。誰にも知られたくない秘密。みんな、私がこんなことを隠していたと知って、また嫌いになるかな。それでも。あの力は、あれは、本当にリエラなのか？リエラ？あの青い奴が？ヴァルキュリアだったというの？何やってんだい隊長。突破するチャンスだ。今しかないよ。そうだ。リエラを一人で戦わせるな。彼女を援護して、包囲網を突破する。包囲網を突破する。
任せときなって。敵さん発見。そっか、機体が重いぜ。パワーが有り余ってるんだ。パワーが有り余ってるんだ。スマートに行くぞ。うわっ、やりました。
任せときなって。敵さん発見。腹に溜めた力を使うぜ。俺の出番だな。太さは速さでカバーするのか。任せときなって。腹に溜めた力を使うぜ。スマートに行くぞ。悪いな。俺の出番だな。任せろ。任せときなって。腹に溜めた力を使うぜ。期待が重いぜ。華麗に決めるぜ。俺の出番だな。期待が重いぜ。パワーが有り余ってるんだ。華麗に決めるぜ。俺の出番だな。くらえ。舞台を立て直す。行きます。
いや、敵部隊が撤退していきます。あれは撤退じゃない、戦意喪失による改造だ。命令を無視して兵士が逃げています。立て直せませんね、あれは。当然だ、あんなものに襲われたら誰だって逃げるしかないさ。ギルランダイオ要塞で一度見てはいたけど、簡単には信じられないわね。信じるしかないのさ。ほら、あの子が戻ってくるよ。リエラ！イムカ、君の相手はリエラじゃない。間違えるな。お前が、お前が仇だったら今すぐ殺せたのに。ネームレスが包囲網を突破したという事実は情報統制により伏せられた。造反部隊の逃走とバルキュリアの出現は全員に動揺を与えると判断されたからだ。一方、ネームレスもガリア軍との遭遇を避け
逃げるよりほかなかった。行くあてもないままに。明日見えぬ逃亡。7月下旬、ネームレスがバリアス砂漠を脱出した頃、ランドグリースでは連邦によるコーデリア姫拉致未遂事件が発生。停滞する戦局の中で巡らされる陰謀をよそに、ガリア軍中部方面軍は部隊の結集を完了し、攻撃命令を待っていた。帝国軍は戦線を維持するのが限度で、ガリア軍に有効な手を打てず、手をこまねいているより他ない状況だった。
お久しぶりです、ゲイカ。よく来た、アイスラー。ファウゼン攻撃は失敗に終わったようだな。は、ゲイカの希望通りです。あと一月は先送りにできるでしょう。マクシミリアン暗殺計画が予想以上に効きすぎた。中部戦線はイエーガー隊で帝国軍有利にする予定だったのだがな。ネームレスがやりすぎましたな。そのせいでガリア軍の北部攻撃が早まり、戦力均衡が崩れかけました。グレゴールは簡単に崩れん。その前にガリア軍は自滅したようだがな。ガリア軍司令部は内紛で機能していません。帝国軍はもはや勢いを完全に失っておる。戦争の長期化、ゲイカの思惑通りことは進んでおります。ソナタとダハウ、あのダルクス人どもの働きあってのことだ。してこの度そなたが参ったのは戦況確認のためではあるまいな。はい、これは帝国側のいかなる者の耳にも入れるべきではないことゆえ、私自らがゲイカにお伝えしようと。何事か。ガリア軍にてバルキュリアが発見されました。何、バルキュリアと申したか。以前ゲイカを護衛した422部隊を覚えておられますか。あの懲罰部隊か。確かネームレスと言ったな。はい、あの部隊にいる赤と銀の髪を持つ女、リエラ・マルセリスだと思われます。よもやバルキュリアがマクシミリアンの配下以外にもいようとはな。兵の報告によると、バリアス砂漠でのバルキュリア同様、青い炎をまとい、あらゆる攻撃を跳ねのけ、槍から破壊の光を放ったと。天に戻せ。は、我の唱えるバルキュリア救世説にあやつらは不要だ。バルキュリアに天から降りてこられては困るのだよ。殺せと。バルキュリア救世説において、バルキュリアは人を救う神のごとき存在として崇拝されねばならない。しかしあやつらはどうだ、ただの殺戮兵器ではないか。あのようなものが人類を救う神であろうはずがない。我が教義に反するバルキュリアなど存在してはならないのだ。バルキュリアは天に座し、人は救いを求め続ける。それでよい。それに我々が望むガリアと帝国の戦争を長期化させるという目的に支障をきたす存在となるでしょうな。ガリアと帝国の戦争は継続せねばならん。人々が愚かな争いに絶望し、バルキュリアの救済にすがりつくまで平和は訪れぬという教訓を与え続けねばならないのだ。はっ。アイスラーよ、国家とは実にくだらないものだ。そのような枠組みは争いの源、平和実現の障害でしかない。大陸を一つに統一し平和を実現するのは国家ではない、我が教義バルキュリア救世説だけなのだ。王も皇帝も人民も皆我とバルキュリアのもとにひれ伏す。その時こそ真の平等と平和が訪れるのだ。
崇高な理念と存じます。そのための犠牲は顧みぬ。人民が血を流そうと、国土が荒れ果てようと、唯一絶対の平和に向けて人々が教義を受け入れ、真理に導かれればよい。国家と争いの醜さを憎み、我が教義の美しさを知る。そのために人々はひたすらに殺し合えばよい。今はその時なのだ。ゲーカの理念を実現するため、戦争継続は不可欠でありますな。この男、歪んでいる。妄衆に取り憑かれたアーレな宗教家だ。しかしこの男を利用しなければ、ガリアは帝国に対抗できん。そして負けたとしても、この男と通じていれば戦後の地位は保証される。アイスラーよ、バルキュリアは確実に始末しろ。よいな。ご心配なく、すでに動いております。バルキュリアのみならず、ネームレスは完全に抹殺せねばなりませぬ上、ダハウにもバルキュリア狩りを命じる。速やかな対処を期待するぞ。